はい、どうも、こんにちは。サオでございます。本日はですね、検証をやっていきたいなと思います。でですね、こういう噂がございます。ドロップ率、上昇のね、章があるじゃないですか。あれはね、共闘相手にも適用される。でね、その適用されるっていうのは、本当かもしれないですけど、これ他どうなんだってね。ゴールドと経験値。とりあえず、ドロップ枠はね、どんなことをしても、共闘相手と自分のね、ドロップしている数とか、ものは共通なんですよ。そしたら、ドロップ率2倍は確かに適用されるかもしれないので、まずね、ドロップ率やってから、ちょっとサムネの感じでね、ゴールド感出しました。やばい。ゴールドのね、稼ぎ方につながるかもしれないので、ちょっと検証していこうかなって思います。はい、どうも、サオです。ですね、今回の動画で、めちゃくちゃ分かりにくいこと、かつ、間違いがね、致命的な間違い、致命的ではないんですけど、間違いがあったんで、ちょっと、自分の動画見ながら実況感覚で補足していけたらいいなと思ってます。ですね、まず、この検証の目的は、共有した時に、共有、あ、共有じゃない、共闘相手に入った時に、賠償が適用されてれば、自分の方にも恩恵があるんではないかという検証なんですけど、ちょっと本垢しかね、映ってないので、サブ垢の方でアイテムを使ってます。なので、こっちには使用中という表記はもちろん出ないです。まずは何もしない状態。ちょっと倍速でやるというか、カットするかもしれないですけど。どこにいるかな？サオっていう、ね、サブ垢にね、入ります。ドロップはね、一緒なんですよ、本当に。と思います。こっちでもスクショ撮っておこうかな。変わんない。一緒だったら別にスクショ撮る必要ないわ。違ったらスクショ撮らないといけない。終わりました。4つドロップしてますね。ちょっと、サバカの方が、偉った。一緒の数落ちてます。なんで、多分、ドロップは一緒なんですよ。そしたら、ちょっとこっちでドロップ2倍書使います。ドロップ2倍書。ゴールドも見とかないと。獲得ゴールドは900なんで、倍書使って1800になってたら、この方法はできると。で、獲得、経験値が6なんで、12になってたらいいってわけですね。で、やっていきましょう。ドロップ2倍賞使ってるので、宝箱の数で分かりそうな気もしないでもない。6個ぐらい落ちたら賠償適用されてる。されてなかったらこれもう、はーいっつって終わりますからね。もう何だったんだって動画になりますけど、検証動画なので許してください。今後ね、そういう疑問はね、晴れるっていうね、動画にはできると思うので、それもそれでいいんじゃないかなとは思いますね。よいしょ。はい、倒しました。さあ、ドロップ見ていきましょう。いや、わからん。わからん、この倍になってんのかどうか。ただ、ゴールドの方は無制限で買えるんですよ。倍賞。ドロップ率と経験値は、ここぞという時にね、友達とね、一緒に回るってことができるかもしれないです。お前30分使って、俺30分使うからみたいなことができると思うんですけど、ちょっとね、ゴールドは何回も使えるんで、サブアカある人とか友達でね、買い合って、じゃあ1時間やろうぜみたいな感じできます。ただこれを対策するために多分ゴールドの方をドロップにしてるんだと思うんですよね。売らないといけないじゃないですか、あれ。皆さんね、その他の欄から、売却その他の欄から、ゴールドの小袋がね、売り忘れてる人多いと思うんでね、それ売っちゃってくださいね。そうなんですよ。ゴルダンはドロップ。プ式で売らないといけない式のゴルダンなので、いくらゴールドのドロップ率上げようが、ドロップ率自体は上げないとね、お金稼げないって仕様になってるので、もしかしたらそういうことなんじゃないかなっていうね。こっちはこっちゴールドとか適用されんじゃないのかなって。これまさかの、こっちは2倍になってるけど、これ止まるっていうね、に適用されているのか。適用されててくれ。されてねえ。 これドロップだけっすね。はい、てなわけでしたね。今回の検証結果、ドロップ書はどうやら反映されここてないんるでようすですが、が、ドロップのゴね、ールド2の倍が方は提供ね、されているゴー時ルドにのは、経験値の方は、×に、反映されてなかったんにで、マークがつくので、基本的にはドならロッないプです率ね、はこれはね、ね。
結局適用されてないです。じゃあ友達ね、嘘でしたね。これね、ちょっと2ちゃんから持ってきたネタだったんですけど、ですね、すべての書はね、京都相手にはね、提供されません。ということで、結論といたします。ご視聴ありがとうございました。思うのと同時に、やっぱりゴールド倍書は、ソロで使う分には美味しいですからね。というわけで、じゃあ今度、ゴールドがね、いっぱい落ちる場所を探して、まあ、ゴールド書の使う場所っていうのをね、動画に出せたらいいなと思ってます。今回はね、ちょっと至らない結果でしたが、まあ、検証動画としてね、